デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。この動画では、HP ノートパソコン17が起動しない場合の対処法を説明します。まず、必要な工具を準備します。プラスドライバー、トルクスドライバー、そして静電気防止用のリストバンドが必要です。これらの工具を用意してください。最初に、ノートパソコンの底面にあるすべてのネジを外します。ネジを外す際には、どのネジがどこにあったかを忘れないように注意してください。次に、裏蓋を慎重に外します。この際、プラスチックのスパッチャーを使うと便利です。内部が見えるようになったら、まずはバッテリーを取り外します。バッテリーが完全に取り外された状態で、電源ボタンを数秒間押し続けてください。これにより、残留電流を放出し、リセットが行われます。次に、内部の掃除を行います。ホコリが溜まっていると、冷却性能が低下し、起動に問題が生じることがあります。エアダスターを使用して、ファンやヒートシンクの周りを丁寧に掃除してください。また、メモリーやストレージの接続も確認し、しっかりと差し込まれているか確認します。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門のスタッフがあなたのノートパソコンを集荷し、自宅で修理が可能です。次に、すべての部品を元に戻し、裏蓋を閉じます。ネジをしっかりと締めて、すべてが安定していることを確認してください。最後に、バッテリーを再度装着し、電源を入れてみてください。この時点で問題が解決されていれば、正常に起動するはずです。もし起動しない場合は、修理前の見積もり提供が可能です。電話不要、移動不要で、安心してご利用いただけます。専門診断を行い、必要な修理を的確に判断します。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。